バッチリと俺はビートチェック、お前は生きてることがコンプレックスなんだろ。メンヘイラス調子はどうか、僕はもともと知っていたよ。俺もいろいろ状態に手を出したり、リソカトとかしていたけれども、今はそれがあったから幸せに来てる。頂上の決戦でダラダラピル、ポケットの中にはカミソリっすか、それで走行リスカしてしまうお前は動物に例えたらリスか、なんそんなツッコミを入れながらラップできるのは俺のスケールさ、マジでヤバくないか、ほらもっと先行だろ、言うこと話してね。そのいつかのリスかの傷をなぞると、何かがあるか残ったボルテージ、リスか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 リスナーのクリとリスギュらしいな、つまり俺はしっかりと少女の幕までも追いかけていく、遊びまくりでほら先まくりなわけないし、切るのは紙ヤスリいや紙ヤスリでは、そんなことは切れない自分、うん、紙ヤスリもしも使いたいんだったらお前の頭皮に塗っときな、あは塗るじゃないか、こするっていう日本語か、やっぱり日本語って難しいな、日本語ラップやってるんだけどね。まだまだあるのか、どこまでいけるかは分からんけれども、俺も日本語がめちゃめちゃ嫌い、だからただ1年先に生まれただけで、俺よりダサいやつに敬語使うのが嫌だそれだけの話、逆にお前が敬語使う、敬礼俺もお前に敬語使うのは嫌だ、だって俺の方がスケールは高いんだよ。でもな、お前がもうタメ口使いたいって言うんだったら別にタメ口でもいい、とんかれ刺すからな大丈夫、刺されても大丈夫、俺の体は機械でできてるから、刺されても絶対食らわない、ないない。これがフェイクと言うなら刺してみなさい、刺してみなさい、つまりサスペンド動画、アナルに放火、そんなものはいらない、アナルに放火のグリンゴさんになんかやられたか間違いない、これリアルな話、いや俺が包丁持ってないと思ってるだろ、残念ながら俺の胸元にはいつでもダイナマイトだった包丁隠してる。大丈夫、俺の胸元には彼氏にしたくないランキング1位の服を着ている負けた